はい。bless you。このように bless you は誰かがくしゃみをしたときに反射的に使われるフレーズです。アメリカでは日常的に使われるんです。知っていましたか？ bless you を直訳すると神のご加護がありますようにとなるけど、日本語では大丈夫とかお大事にねといった感じのニュアンス。この習慣は昔からのもので、くしゃみをすると魂が体から抜けてしまうという迷信に由来するんです。誰かがくしゃみをした際には bless you ぜひ伝えてみましょう。他にも現役講師が教える英語の知識が盛りだくさん。フォローしてチェックしてね。